6月1日の土曜日は風強いな、天候曇りどんよりと、時折青空も入りつつ、風今日強いです。4メートルの予報なんですけれども、最大瞬間はもうちょっといってそうですね。木々もすごく強い風が強い。これ困った、今日持ってきたのはこんな感じですが、ちょっと飛ばせるのが少ないと思います。